チーズランキング第5位は 83.4 ポイント藤原優太選手、おめでとうございます。続いてシリーズランキング第4位 94.6 ポイント大宮健人選手、おめでとうございます。シリーズランキング第3位95ポイント非常に僅差でした濱田虎之介選手、おめでとうございます。続いてシリーズランキング第2位は96ポイント最終戦で稼ぎました新原浩太郎選手。そして見事チャンピオンはダントツの122ポイント森山東成選手、おめでとうございました。はい、それではまずウィナーズキャップをかぶった状態で賞金の授与でございます。ジュニアチャンピオン森山選手には賞金10万円が贈られます。第2位新原選手には賞金3万円が贈られます。そして第3位濱田選手賞金2万円が贈られます。おめでとうございます。はい、そして、優勝チャンピオンの森山選手には2017年の参戦チケットが贈られます。おめでとうございます。はい、よろしいでしょうか。ではボードを上げていただいてよろしいですか。はい、にっこり笑ってくださいね。はい、ではお話を伺ってまいりましょう。はい、改めてチャンピオンおめでとうございます。ありがとうございます。なんか今年に入って鈴鹿でもここでもすごく伸びた感じがするんですが、ご自分ではいかが思われますか。いや、まだまだと思います。何か去年と変わった練習をしたとかありますか。いや、全然ないです。じゃあもうこれも着実に俺様伸びてきたぜって感じ。いや、俺様ですいや、でもこれでですね、まあ日本代表の座も近づいてきたわけですけれども、そこが目標にしてきたところなんで、まあぶつからず行きたいです。マックスフェスもぜひ頑張ってください。はい、頑張ります。はい、見事シリーズチャンピオン森山東成選手でした。では改めてフォトセッションです。2位3位の方もどうぞ真ん中へ寄ってください。はい、よろしいですか。はい、大激戦のジュニアマックスクラスシリーズチャンピオンは森山東成選手、第2位新原浩太郎選手、第3位濱田虎之介選手と大宮選手藤原選手でした。おめでとうございました。